嘘だろ。ポルシェが日本のスポーツカーに負けるなんて。皆様お疲れ様です。パーソナリティのあやめです。信頼性や耐久性の高さから世界でも高く評価されている日本車、また日本の自動車メーカーが世界各地に販売網やサービス拠点を展開していて、購入後のサポート体制が充実していることも海外の消費者に日本車が選ばれる理由となっています。そんな日本の自動車メーカーは長年にわたり培ってきた技術力と品質へのこだわりをスポーツカーにも惜しみなく投入。その結果、高い性能と信頼性を兼ね備えた日本のスポーツカーは世界中のサーキットなどでその実力を証明しています。今回ご紹介するのは、日本のスポーツカーをバカにしていたドイツ人がネットニュースを見て日本のスポーツカーの実力に驚愕したエピソード。それでは早速ご覧ください。日本のスポーツカーをバカにするドイツ人が衝撃の事実を知る。僕の名前はアルトゥール、30代のドイツ人だ。僕は他人からの評価をすごく気にするタイプだから、同世代よりも稼ぎたいし、高級車に乗って注目を集めたいという願望が強いんだよね。そんな僕が昔から憧れているのがスポーツカー。その理由は単純にかっこいいからってだけじゃなくて、男性にとってはステータスシンボルとも言える存在だから。だってスポーツカーで街中を走れば他の車よりも速いという優越感に浸れるし、友人にも自慢できるだろ。35歳までにはスポーツカーを買う、それが今の僕の目標なのさ。スポーツカーの中でも僕が特に憧れていたのがポルシェ。世界から羨望を集めるポルシェに乗ってこそドイツ人としての誇りを強く感じられるんじゃないかって思ったんだ。圧倒的なパワーと安定感を誇る走りはまさにポルシェの醍醐味。それでいて驚くほど快適な内装やシートは長時間のドライブでも疲れを感じさせないと評判だ。実は僕は数ヶ月前に転職したばかりで、今は慣れない仕事にあたふたしている。だけどこの仕事を頑張れば憧れのポルシェに手が届く。そう思うと辛い日々もワクワクした気持ちで乗り越えることができたよ。しかしそんなある日、仕事の疲れを癒すためにベッドで寝転がってネットサーフィンをしていた僕は、気分が沈むようなニュースを見つけてしまったんだ。僕が読んでいたのはスポーツカー関連のニュース。するとイギリスの自動車雑誌オートエクスプレスの記事がネットで話題になっているのが目に留まったんだ。記事の内容は、低予算で改造したマツダのロードスターとポルシェの現行世代のボクスターを対決させるというもの。ロードスターは有名な日本のスポーツカーで、決して悪い車ではないが、記事で取り上げられているのはかなり古いタイプのようだった。この対決が行われたのは2014年、16年落ちと説明されていたから1998年の初期モデルなんだろう。ロードスターにはエンジンの吸気量を増やすスーパーチャージャーを装着し、196馬力にチューンアップ。さらに足回りやボディの補強も行っているようだった。そんなチューニング代を含めても費用はボクスターの8分の1程度。僕としてはスポーツカーは高級感があってこそと思っているので、こんなダサい改造車には乗りたくないと思ったよ。一方ポルシェのボクスターは265馬力を誇る最新のオープンスポーツモデルの981型。最新のポルシェが最良のポルシェという言葉もあるくらいだから、まさに正統派の最強ポルシェと呼ぶにふさわしいだろう。僕はこの無謀な挑戦に鼻で笑ってしまった。もちろん日本車が世界で高く評価されているのは知っている。例えば
ポルシェのライバルといわれる GTR、 もしくはランサーエボリューション、インプレッサーあたりであればそこそこの勝負になるかもしれない。だけどあんな中古のロードスターを対戦相手として出すなんて冗談かと思ったよ。なんだよこれは、オンボロの日本車がポルシェに太刀打ちできるわけがないだろう。僕は結果が分かりきったレースなんてつまらないと思いながらも、その記事がなぜ話題になっているのかは気になった。まあせっかくだからポルシェが圧勝する姿を見て気分転換でもさせてもらおうかな。僕はそう思い、ニュース記事で紹介されていた動画を再生した。そしたら勝負にならないはずだと高をくくっていたそのレースは予想外の展開を見せたんだ。まず行われたのは 0-60 マイルパーアワーテストと呼ばれる、停止状態から時速100キロ程度まで加速するのにかかる時間を競うもの。僕はビールを飲みながらなんとなくその様子を見ていた。ところが結果が分かった瞬間、思わず嘘だろと大声を上げてしまったよ。対決の結果はボクスターが 6.2 秒でロードスターが 6.1 秒。なんと僅差ではあるもののロードスターがリードしたんだ。ボクスターの圧勝を疑っていなかった僕はまさかの状況に目を丸くした。まあ改造エンジンを使っているし出だしが早かっただけだろ。それにロードスターの方がボディは軽そうだからその点では有利だったのかもしれないし、自分に言い聞かせるようにそうつぶやいた僕は気を取り直して動画の続きを見ることにした。次に行われたのはサーキットのラップタイムの計測。やはりレースの進化はコースを走ってこそだ。サーキットを走るポルシェについてこられるはずがない。さすがにこのテストはロードスターじゃ勝てないだろう。予想通りの安定した走りを見せるボクスターに僕は一安心。ポルシェはエンジンを車体中央に搭載するミッドシップレイアウトを採用している。その動画でも加速性やブレーキング時の安定性は抜群。最小限のカウンターステアでコーナーを軽快にクリアしていく様子はまさにスポーツカーの理想形といえるような走りだった。一方でロードスターは無理な改造の影響なのかタイヤが悲鳴を上げている様子。足回りのセッティングも完璧とは言えず、直線での加速は互角だったもののコーナリングでは明らかに差がついていた。常に細かくハンドルを修正しなければならないためドライバーも苦笑い。快適なドライビングとは程遠い印象を受けたよ。やっぱりロードスターはダサいな。改造までして果敢に勝負に挑んだ姿勢は素晴らしいが、この辺りが限界だろう。余裕を感じた僕は肘をつきながらレースの展開を眺めていた。ところが、おい、マジかよ。レースの結果を見て僕は唖然とした。ボクスターのタイムは1分13秒6で、対するロードスターは1分16秒1。僕の予想通りボクスターの勝利ではあったものの、その差はたったの 2.5 秒だったんだ。ボクスターの圧勝を確信していた僕は予想外の接戦に口をあんぐり。これは何かの間違いだ。8倍の価格差があるんだぞ。ロードスターの方は足回りのセッティングにかなり問題があったように見えたから、もしもそれが完璧だったら結果は違っていたかもしれない。僕はそんなことを考えてしまい、悔しさに思わずうなってしまった。このニュース記事にはコメントが殺到。この価格差でロードスターがここまで検討したのは痛快だ。まだまだパワーアップできる改造方法があるはず。ロードスターが勝つためにできることはたくさんあるぞ。などロードスターを称えるコメントも多く見られた。古い車でもチューニング次第で最新の高級スポーツカーと互角に戦える。その可能性があることに
僕も心を動かされた。だが僅差とはいえ勝利したのはボクスター。僕の自尊心を満たしてくれるのはやはりポルシェのような高級車だ。しかし絶対的な存在だと思っていたポルシェにあんな低予算の車が肉薄するなんて本当に驚いたよ。このニュースを見た僕は日本のスポーツカーにも興味を持つように。ロードスターについては今まで名前くらいしか知らなかったのだが、調べてみるとドイツではかなり人気が高く、ドイツ人に長年愛され続ける日本車の代表格であることが分かった。初代モデルの NA 系や2代目の NB 系は今でも現役でよく見かけるだけではなく、中古車市場でも根強い人気を誇っているんだそう。2015年に現行型の ND 系が登場してからもドイツでは毎年約5000台がコンスタントに登録されているとのことだった。それから今でもドイツで語り継がれているのは初代 NA 系のドイツ向け第1便が3日で完売したというエピソード。またロードスターはほぼ絶滅状態だったライトウェイトオープンスポーツカーを復活させた立役者として文化的な評価も極めて高いんだ。 BMW の Z ドライヤー、メルセデス・ベンツの SLK、 MG の MGF、 フィアットのバルケッタ、そしてポルシェのボクスター。このような数多くのフォロワーを生み出した功績は単なる売上的な成功を超えて自動車文化に大きな影響を与えたと言っても過言ではないだろう。だがロードスターに追随した車の多くは今では生産中止になったり、高級路線へと舵を切り手が届かない存在になったりしている。そんな中で庶民でも手が届く数少ないスポーツカーとして今でも愛され続けているのがロードスターなのさ。またロードスターは欧米で高い評価を受けていて数々の賞を受賞。アメリカのウェブメディアトルクニュースによると2019年5月末の1週間だけで3つの賞を受賞する快挙を達成したというんだ。まずは5月24日に南部自動車メディア協会がトップレス・イン・マイアミ賞の優秀コンパクトオープンカー部門賞を受賞。その6日後となる5月30日にはニューイングランド自動車報道協会がロードスターをクラス最高のオープンカーに選出した。さらに同日には自動車関連ビデオ制作会社のホイール TV が中古車市場におけるロードスターの人気を評価し中古車賞を授与。1週間で3賞受賞というだけでも注目に値するのに、過去には半年間で15もの賞を受賞したこともあったというのだから驚いたよ。それからアメリカで爆売れしているのが1990年代の日本のスポーツカー。実はアメリカには通称25年ルールと呼ばれるクラシックカー登録制度があってね、通常は右ハンドル車の輸入走行は認められていないんだけれど、初年度登録から25年以上が経過すれば輸入走行が OK になるんだ。そのためアメリカのスポーツカー愛好家たちは今から25年以上前、つまり1997年以前にデビューした日本のスポーツカーを買い漁っているんだそう。例えばトヨタのスープラ、日産のスカイライン GTR、ホンダの NSX、 三菱の GTO やランサーエボリューション、マツダの RX7、 スバルのインプレッサ WRX なんかはよく売れているみたいだね。改めて見てみると日本には魅力的なスポーツカーがいっぱい。だから最近ではポルシェではなく日本のスポーツカーを買うのもありかなって思い始めていて、スペックや値段などの詳しい情報を調べているところなのさ。海外の反応。ロードスター対ポルシェの動画なら僕も見たよ。ロードスターのコーナリングは本当にかっこよかったよね。あの価格差で 2.5 秒差なんて文句を言う方がおかしいよ。
バイパーとポルシェ911を乗り継いだ後でロードスターを買ってみたら、もうびっくり。パワー不足なんて全く感じないし、運転は楽しいし、快適装備も充実しているんだ。その上メンテナンス費用はバイパーやポルシェと比べるとめちゃくちゃ安い。ロードスターを選んで大正解だったね。僕は NCK ロードスターを愛用しているが、いつかは新型もガレージに加えられるといいな。知り合いのトラック好きはみんなトラックを手に入れた後でスポーツカーも買っている。特に90年代に子供だった世代は日本製スポーツカーに特別な思い入れがあるようだね。多くの車が電動 SUV へと移行していく中でも、情熱的で美しいガソリンエンジンスポーツカーを求める声は存在し続ける。これは成長の可能性を秘めたニッチ市場であり、日本の自動車メーカーにはぜひ頑張ってほしいね。まとめ。日本のスポーツカーは近年、環境性能にも配慮したモデルが増加。ハイブリッドシステムやダウンサイジングターボなど最新の技術を採用することで、環境への負荷を低減しながらもスポーツカーならではの走りを両立しています。また、日本のスポーツカーはドライバーと車の一体感を重視し、運転する楽しさを追求。正確なハンドリングやレスポンスの良いエンジン、心地よいエキゾーストノート、マフラーから出る排気音など五感を刺激する要素が満載となっています。さらに、軽自動車からスーパーカーまで幅広い選択肢があるのも日本のスポーツカーの特徴。それぞれのモデルが独自の個性を持っていて、ドライバーのライフスタイルや好みに合わせて選ぶことができます。このように様々な魅力を持っているのが日本のスポーツカー。単なる移動手段ではなく、ドライバーの情熱をかきたてる存在として、日本のスポーツカーはこれからも世界中の自動車愛好家を魅了していくことでしょう。いかがだったでしょうか。よければコメントで感想を教えていただけると嬉しいです。高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。